めるベルトがついてる。ポールは太いポールが筆一つですね。細い方が2つ。枠を開くとこのような感じになります。こっちの角があって黒い部分、この黒い部分はメッシュの部分になるんですが、メッシュが小さい方が後ろ、そしてこの黒い部分、これもメッシュなんですが、この黒い部分が大きい方が前と思ってたら大丈夫です。それでは今から設営していきます。まずこの後ろの2箇所、こっちとこっちに2箇所ペグダウンします。次はこの先端にポールを立てます。太いポールと長い二股ロープを使います。ポールを見せてまっすぐにしてみて、そこから45度。わかりました。このエンドキャップを必ず場所、このガイロープの場所はこのこ
は枕板です。すごい組み立て方が簡単です。これは五徳になるかな。ペラペラが。これは多分足の部分ですね。それでこれは足の部分になる。これが巻き置くところ。シートを敷いて置くように しました。裏メニューの、もつカレーいただきます。これ管理棟で裏メニューのもつカレーくださいって言ったら購入できます。いただきます。これカレーがまた美味しいんですよ。赤門屋の滝唾店長がお話してたんですけど、もつの仕込みよりもすごい情熱を注いでこのカレーを作られたそうです。